今回オーダーしたのは、オールデイブレックファースト、としみの。いや、美味しそうです。お砂糖と食品添加物がてんこ盛りだろう、加工肉、そして三白と言われる健康にはよろしくない白砂糖、小麦粉、そして白米を追加。しっかりといただきました。3階部分は天井も高く、本当に雰囲気のいいカフェレストランですね。お隣にいたアテたちもいなくなってしまったので、こちらからの眺めも見てみましょう。向こう側にあるのも眺めのいいレストランのようで、すぐお隣は、ここ前何かあったんでしょうね。そしてその向かい、何か作ってるのかなと思ったら、作りかけたものの工事がストップとなり、随分と時間がかかっているようですね。コロリンのせいでいろいろプランが止まってしまったんでしょうね。そうそう、いろんなプランが止まってしまってるんですよね、プランデミックのせい。おだまり AI に引っかかるって、ずーっと引っかかっていたもやがほんのちょっと晴れてきましたね。ラグナコもさっきよりは見えるようになりました。世界情勢はますます見えなく。はい、ナコ、毎回うるさい。では、静かなマニラの風景をどうぞ。お、調子が上がった。そろそろお昼時なので、この辺に住んでる人がご飯作り始めたんでしょうね。さあ、綺麗な空気、いい景色のところで、まったりと美味しいコーヒーを飲んで、お腹も満たし、そろそろ帰りましょうと言いたいところだったんですが、実はこの後、ミーティングが控えておりました。また、バスに乗って黒に向かうも、バス、なかなかコース。しょうがないので、ジープに乗って先を急ぎます。このジープ、なかなか飛ばしてくれるんですが、乗客の乗り降りが多くて、頻繁に止まるんですよね。その中、本当、漫画で出てきそうな丸々太った男の子が乗り込んできました。郊外を走る中距離ジープは、このようにちょっと車高が高いことが多く、この男の子、一人で登れずにお母さんに引っ張り上げられてました。お前はどこの小学生相撲チャンピオンだよと突っ込んじゃいましたが、いや、本当に子供に甘いものを与えたい放題のフィリピン。小さな可愛さの鍵、我が子かな。マジこれっすね。5月の大統領選に向けて、こういったやっつけ選挙カーも増えてきました。こちらの選挙カーは事故車ですね。やっつけすぎないかっつうか、やっちまったな。お、さっきの相撲チャンピオン、悪い時は一人で大丈夫でした。いいまで言うな。去年開通した LRT2 のアンティポロ新駅。いやー、改めて大聖堂から遠いっすね。さあ、こちらも改めてミーティングの時間が迫ってきました。渋滞もまだあまりないし、ジープ運転の手や急いでくれよ、なんて思っていたら、途中でジープは止まり、運賃の一部を乗客に返し始めました。乗客が少なく終点まで行かずに、他のジープ乗ってくれってやつですね。年に何回かあるんですが、今かよという感じで、慌ててタクシーを捕まえます。ミーティングには15分ほど遅れてしまいましたが、相手はさらに30分遅れてきました。フィリピン、あるある、ともあれ、速攻マカティに戻り、ベホイルのメガハイボール氷抜き、ここに来たらいつものサバ定食では今回はなく、こちらも夏バテ予防、ニンニクたっぷり、大阪飲んで食べて乗り切ろう。では、また。
友達登録されてない方は、ここに QR コードを出しておきますので、そちらの方の、ね、QR コードを携帯でパッと開くと、フィリピンの展示公式が開けますので、そちらの方からね、友達登録をよろしくお願いします。メッセージください。ね、それからね、QR コードで飛べなかったよっていう方は、その動画の概要欄に、URL 貼っていますので、そちらの方をピッとね、タッとクリックしていただければ、友達登録ができると思いますので、そちらの方からもよろしくお願いします。ねその他にね、フィリピン経済研究所では、パークイングリッシュっていうね、毎回同じ先生とマンツーマンでレッスンすることができる英会話スクールも運営しています。パークイングリッシュの方はちょっとまた QR コードが違ってこちらになるんですけども、パークイングリッシュの方の QR コードはこちらです。英会話教室に興味があるという方はこちらから飛んでみてください。パークイングリッシュのね、方の URL も貼ってますので、QR コードで飛んでなかったという方は、その概要欄から QR コードを貼ってください。僕はね、コーチングする無料体験事業っていうのをやってますので、いかがですかこの際いかがですかという感じで、お気軽に、確認公式 LINE を開いたら、そこに、無料実体験事業をやってみたい、一度メッセージをくだされば、そちらの方も、見てほしいという返事を示したいと思います。はい。今日はこの感じで何かしていきたいと思います。ぜひ、皆さんにメッセージをします。よろしくお願いします。失礼します。Positive. Okay. If you believe this time it was your nine, you feel like maybe it's time. It's time. If you believe like that, so be it. Don't have that.倉木さん。はい。はい、お疲れ様です。相変わらずマニアック化失礼します。こちらですね、わかるか、私も。神さんでございます。I have to tell you something. 本当だぞ。本当に知らないことだぞ。何 You don't know. What? I don't have job now. Oh my god, so big! 本当だよ、本当。いや、笑うな。Oh my god. I resign Oh, why the job. I don't have income now. So actually, I started a business. 大変だよ。What business? まあ、 Really? そうというわけで、私、仕事を辞めました。I resigned the job. I don't have income now. だから、よろしくお願いします。はい。だから YouTube があるから、YouTube だけ。まあ、ほんで YouTube。よろしくお願いします。I need your help. What can I help for you? だから、マイフィナンシャルステータスでvery unstable なの。だからまだ、いろいろとあなたにお願いしなきゃいけないこともいっぱいあるでしょ。この仕事したいな。ちょっと待って。これ本当に話だよ。I started in business. Anyway, what's the business first? Support the people from Japan. They want to apply a company in Philippines. They want to have their own business in Philippines. They want to study in Philippines. In short term, you are advisor. Japanese advisor. Anyway, how is your business now? I'm difficult. You have difficulties. ね、ですね、以前動画にもしてるんですけれども、この人ね、自分の家でレストランビジネスを始めたんですよ。This is your difficulty. I believe it's because of the war. Because now, ちょっと待ってよ。でも今思ったんだけどさ、さっきの、I told you I resigned my
Yeah, and then I don't have income. But you look like not shy. You don't have it. This is not the first time you told me you don't have it. I'm sorry. Yes. Yeah. Many times you told me you don't have job. Oh, when? Yeah, The last time was? the last time we moved the house, you got resigned. Even before we separated, you already resigned before then. And then you got job We again. are living in Makati at that time. Okay, yeah. And Nearby the city Yeah. hall. And then after a year, you told me, I resigned. Yeah, I remember that. I told you. I told you lot of times. Yes. Yeah. Yeah. Actually, I was a millionaire at that time. And then suddenly I told you. I That don't was my first time of my shockness. I was crying, right? But later on, you saw I remember now. I told you. I think I'm gonna. Okay. Yeah. I don't want to believe. It's true. Papa very rich. Before. We live in very nice. Not like this. Not like this. It was very different. Big It's right. Okay, so that's why you were not shy. Okay, again. Okay. Super. Did you just say 1 year, 2 years? You got much of it. You quit as an employer. Yeah. You want to be Entrepreneur. entrepreneur. Okay. Maybe 5 years later, 6 years later, Michael will be Shacho. Then she will become 18. Well, Boss. President. What do I need to do? Anyway, about my business, I'm telling So, you, so how's your business? it's going. Not the problem, people who's buying. The problem is in the And you market. have lots of customers. Not lots, so Enough. but enough. But the problem is the market. They become short. So, I- market とったのね。 Market. Yeah. Public market. Yeah. In Cavite. Oh, I asked them, I went to market 3 times. Every day. When I'm checking my stock, wala. I tell, and then, my fries, my pika-pika things, shortage, or maybe some people hoarding. そうか。コモディティの値段上がってるよね、確かに。いや。We call it commodity. Commodity. Yeah. The price of the commodity market is going up very sharp and like gas. Petroleum things. Yeah. Ano daw,毎 the 日やらないから delivery people Hi. cannot reach in every day. French fries are nice. 遅れてね、たまにね、 Yeah, これ、もう狙いの方がすごい、毎回送って、親近感があるんじゃないかわけよ。 When I search internet, meron inそれをその送る人が忘れたら、もう元も子もないやん。僕も一生懸命分かってやれる I closed maybe 2 days already. nice. Mm-mm. And then the gas, I bought a gas before. I いかんで、このままじゃ何も変わらない。そうか。わかりました。1000 now? その分を送ってキャッチアップしたことはいいことやけど、1日ぐらい8回送るって決めたわけ。そこに対してやろうと思ったら、もうそれで失敗してるので、人々の気持ちに入り込むために、すり込むためにやるっていうところを、ウクライナとロシア実現できてない。そういう、いわゆるこう不完全さがダメよ。それの積み上げが結局今の結果を生きるわけ。完璧にせないから。そこが一番クリティカルなところなわけ。もう今はそれ以上のことができんから。 Maybe next week or a few days later, the prices in the supermarket will be changed. Actually, I don't know
Yeah. Because No, I'm really not for it. yeah, I'm affected already. Eyes also. その、本当の、いわゆる市場の価格っていうのは頻繁に反応してる。多分、一番多い反応で、しばらくしてたんだと思うんですけど、多分上がりますね。Maybe, but that's why I always watch the news also. The news said, oh, be ready for the strike. Now the transportation group thinking they will increase そうそうそう。 again. I saw the news, the price of the jeepney going up. Yeah. Of course, if jeepney going up, everything will go up also. そうか。Because the people transport the things to not by jeepney. I bought 950 gas. I continue selling. I cannot get the money for my gas always. That's why I decide for the meantime, I will check. And then, The market. yeah. I'm thinking about to go to the to find with factory. So I Some will French fries, French something. fry factory. Yeah. Oh my god. But it's not for long. I will think again. Ah, remember the pandemic? The price of the mask. Yes. Going up and going down. Yeah. That's why I'm thinking just only just for the meantime. Because there's a surge on the but if the surge flat already. And then their schools starting face to face already. But they are not too long. Because now we don't have that. Limited class only. They allow people who only use one module because we guys are online guys. We are not together because the person who cannot afford online class. They よ don't. ろしくお願いします。 They started already. You want vaccinated? そうなんかさ、 Yeah, I told them let's wait. もうね、測って Me too. Let's wait. get the vaccine for kids. Let's wait maybe a year. あ、いいな。 A year? No. かわいそうじゃん。 What shall we do? あのさ、すぐに可愛くなったね。 Then 前なんかさ、ネズミとかみたいな感じだけど、手がそうそうになってなんか、本当にポメラニアンホールになったやっと。 very thick, this one. Very thick hair. なんか前、なんか She 違う犬みたいだったけど。ポメラニアンになってたじゃん。She become a ポメラニアンな。 I'm worried also. What's this? What's this? Me too, I'm worried. Is this Pomeranian or what? But when I search in the internet, I saw one looks like Sudin. She's a type Pomeranian. And then I told her, look at my Pomeranian. I will say, yeah, they're just right. Let's wait now to finish monthly stage. They will grow more hair now. And then always brush our hair every morning so that the hair grows maganda lang. Diba? ということで、意外ですけど、僕ね、この別れた段階にものすごい怒られると、何にも相談しないで、いきなりやめるから何事だって切れられると思ったけど、意外と大丈夫っていうか、もう慣れてる。I can used to, yeah, I don't have money now. You are used to. There's no problem. もう慣れてるのって。そうですよ。僕、まあ、昔お金持ちだったんですけど、そのね、金が全部なくなってって聞いたことあるし、ある人ね、俺仕事辞めたよとか、もうバー閉めたからっていう話を聞いたりとか、何回かあるんだけど、言ったことありましたか、はい。ということで、まあ、慣れてるということですか。Yeah. You are used to hear that. It's a normal thing. Again, Normal. it's something that. But, This very time, big things for me. I quit my life as
employee. I become something. So here, then, Very positive. Okay. If you believe this time it's just your you feel like you believe like that. Yes, if you think it's time for you to do it, let's do it. Diba? I really want to make money to have a restaurant for me. Oh. You know that? Yeah. Yeah, I've read. Sorry. People wow. I mean, the owner of Jollibee. I don't know that. In the past, in the postcard. Yeah. Sometimes we dream about our project. Look to story. Apple, iPhone, they use that into garage. Yes. Also, the Facebook maker. They used to have meeting in the garage to do friends. And when we started in the garage, those Facebook, okay? Okay. Someday we will upgrade our garage. Next year, my phone goes to high school. This year, I will do my best. not next year, this This year. year, Yes, I will do my best. Very. She's good in her face. I feel smile. Okay naman lang yun. Kasi si Papa, magpa-plan na siya para mag-focus siya sa business. なっちゃったごめんね。大丈夫だよ。本当に大丈夫だよ。I will do my best to have our own We restaurant for really, you. we really think we're in I already paid rent for 1 year. Oh, it's okay. 1 year, Papa will stay here. It's very sad. でも、あなた本当に大丈夫なんだ。 You're not very sad. Why very sad? 本当に。You are really used to cooking that. しょうがないよ。この人ね、こんなに苦労かけてるのに。そうか。まあ、again, yeah, again and again. よろしくお願いします。はい。じゃあ、今日は何で失礼したいと思います。大丈夫だ。バイバイ。バイバイ。バイバイ。Subscribe。このチャンネルでは自分で選び取る人だったり、ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢では海外への移住とか、海外で就職するなんていうことをテーマに発信しています。海外で就職とか、海外への移住に関する情報を分かりやすく概要欄にまとめておきますので、後で見てみてください。それからね、このチャンネルの新しい動画を定期的に見ていこうという方は、ぜひチャンネル登録していただいて、ベルもタップしておいていただくと通知が届きますので、そちらの方もよろしくお願いします。それから Twitter の方でも仕事とか日常生活について発信してますので、そちらの方もよろしくお願いします。じゃあ、今日はこんな感じで何からお願いします。
ロシアのプーチン大統領。しょうがない。皆さん、こんにちは。島 TV アイランドでございます。フィリピン一人旅2018年2月版からですね、今回またマニラ編なんですけど、2日目を迎えております。まずですね、恒例のように朝ですね、マニラ湾を散歩しております。今日はですね、天気がいまいちちょっと、優れないんですけども、まあよく、天気は変化してますので、このまま、散歩を続けております。これがですね、私が、マニラに訪れたまず最初の洗礼じゃないんですけども、まず必ずですね、散歩するコースですね、いつも。はい。それで、ロハス通りをですね、先に噴水が見えます。その先に公園がございまして、ロハス通りと、その先にですね、マルイニ通りがございまして、その中間ぐらいに、教会があるんですよね。そちらの方に歩いていこうと思っています。この噴水が夜になるとですね、結構その、色が輝いてですね、綺麗に見えます。銅像がございまして、もう少し歩きますと、公園ですね。はい、公園があって、公園を通り抜けますと、教会があります。これがですね、マラト教会です。結構歴史のある教会です。マラト教会はイギリス軍が上陸したときに、ここを拠点に、マニラ攻略の拠点にしたと言われております。朝から、教会なんかをね、散歩しておりますと、なんとなく、海外旅行したという気分になれるから不思議です。教会の中をですね、ちょっとぐるーっと見渡しまして、結構やっぱり歴史ある感じの中ですね、豊かな感じ。それでですね、ちょっと表へと言いまして、いろいろと、ぐるーっと一周しております。残業してる人もね、いますね。やっぱりフィリピンの場合ね、悪いことしてもね、残業すればチャラになるとかね、逸話がございます。それはなかなかね、日本人の方は納得できていないような気がします。教会の外に出て、ぐるーっと一回り、公園の中をですね、通り、ジプニーが見えます。デルピラール通りですかね、こちらが。そこの中をですね、公園の中をずっと、歩いて、朝の散歩は終わりということです。はい。今からホテルに帰って、今日は、ガイドさん親子とですね、いろいろと出かけようと思っております。それでは、ご視聴のほどよろしくお願いします。ここまである。旅行2日目、今日はガイドさん親子とですね、3人で、まずホテルを出まして、エルミタのマナトの街をですね、歩きながら、ロビンソンマーケットに向かいます。そして、そこで食事でもしようかなという感じです。美味しそうじゃん。あれ美味しいんだよ。なんで夜食べるでしょ、どうせ。フィリピンは、お昼時になりましたね。もう道路の至るところでですね、バーベキューだとか、いろんなものを売り出しますからね。そういったところで食べるのも結構、おつなもんです。今日はそれジプニーで行けるところまで来たよ。どこ行くかわからんけど、適当にジプニーに乗り継いでさ、
今は、とりあえずジョリーぐらいでちょっと軽く食べて、この後、ロビンソンマーケットへ行き、ジョリビーで食事をします。ロビンソンマーケットに行きましたら、人が大勢ですね、オープン前ということです。そして、天井の飾り付け、これがですね、中国の春節、チャイナイヤーですね、今ちょうどその期間になっております。早いよ。7時。ちょうどここで、ガイドさんとですね、明日から、下山に行くという約束を繰り返したところです。食事が終わったら、ロビンソンマーケットを出まして、また歩き出します。次はリサール公園へ行きます。サマータイムじゃないね。こんな暑くない。ね、過ごしやすいじゃん、今。正直。2月は。暑くないよ。最高。食事を終えた私たちは、ガイドさんの子供がですね、公園に行きたいと言い出したものですから、この後ですね、ペドロフィルの、LRT の駅ですね、そちらの方に向かって歩きました。そしてそこの駅前でですね、10分を拾い、10分に向かうことになります。10分に乗り、これからリサール公園へ向かいます。さあ、ここで、降りまして、リサール公園ですね。そこまで少しちょっと歩きますけども、歩くことに、外がですね、そんなに暑くなくてですね、結構過ごしやすい気候でした。2月ですけどね。今ですね、歩いて向かっておるところです。リサーチ公園と、ガイドさんは言いますけど、どうもね、ここは私の知っているリサーチ公園と違いますね。すぐ隣り合わせなんですけども、天気はちょっと曇り空なんですけども、それは別としまして、ちょっとですね、リサーチ公園は、もうちょっとですね、芝生がたくさんあって、ちょっと場所が違うような気がするんですけど、ここは子供の遊び場ということで、入園料もですね、お金かかりませんでした。無料でした、ね。ですので、ちょっと入ってみることにしました。やっぱり子供、公園にはですね、子供がやっぱり、たくさん、いましてね、賑やかですね。トピックが良かったら、ヘルステカ系のやつ、みんな見てくれるね。フィリピン。
最後、公園に来てから、1時間以上経ちましたかね。それで、膝痛はあんまり見られてないけど、そんなにですね、暑くなかったんですが、結構長居してしまった頭痛についてよ、やったら、比較的見られるね。チャイナタウンに向かうしばらくここで時間を潰しますから、ライドさん親子とまたスタートします。けど、新規を取るコンテンツがちょっと弱くなってきたんよな。他のテーマを入れていかんとかな、新規を取る。今、クレン通りまで、LRT の駅ですね。ここまで歩いてきまして、ここ、北に走る道路が鉄道通りと言います。LRT の下を走っている、道路になります。今からですね、チャイナタウンに向かいます。さあ、着きました。ここの前ですね、ついつい境界で止まってしまうと、私が、立ち寄ってしまう習性があります。不思議なものです。何か吸い寄せられるようにですね、入ってきてしまうので、ちょうど今います場所がですね、チャイナタウンの入り口にありますゲドンド教会というところです。古くにね、やっぱり教会がたくさん立ちてくるので、教会巡りのね、いいかなので、以前から私、やってたんですけどね。さあ、これからチャイナタウンに入ります。とにかく人が多いです。チャイナタウンですね。今ですね、飾り付けがあると思うんですけど、今は、チャイナイヤーですね。はい。来週ぐらいにちょうど、お祭りがあるそうです。そんな頃は私、売るかどうかちょっとはっきりしたら、とにかくですね、何年前だろうな、8年ぐらい前に私、ここに来てます。友達と4人ぐらいで来てるんですね。それでは、その時の画像を流します。2013年のチャイナタウンの模様です。この時はですね、仕事関係の、ね、仲間と4人で、マニラに旅をした時の映像になります。今、2018年2月の映像が流れておりますけど、昔とですね、あんまり変わりはないかと思うんですけど、この動画ですね。とにかく人が多いです。何がチャイナタウンですね。ただ、一番地区はですね、治安があまり良くないというふうには聞いております。ですので、できれば、どなたかと一緒で行動されるといいんじゃないかなと思います。そしてこの後、昨日ですね、京都ブリで、指名したですね、ガイドさんのいとこがね、トンドに住んでいます。トンドです。でそれでトンドまでですね、今から遊びに行こうということで、今ですね、何かお土産を、ちょっと探してですね、それを買って、お邪魔しようかと思っております。次回はですね、だから、今度の、様子を、お送りいたします。とにかく、この人だかり、もう今のご時世からですね、本当に考えられないといいますか、またですね、こんな時代が戻ってくるのかというか
本当に、不安です。こんな頃のですね、マニラというのは本当に思い出深くてですね、本当に、活気がありました。どんどんこの活気がですね、失われていくような感じでしてありません。本当にですね、古き良き時代と言いますけどね、これは一度世にもですね、当てはまるかな。どうしてもですね、古い私たちみたいな人間は、新しいものがなかなか受け入れられるですね。昔が良かったなんでね、いつもほえている次第であります。和田先生、この前の棚橋さんですけど、聞こえます？無事に日誌ありのコースで申し込んでました。ついでに松田先生で申し込んでました。はい、2人で参加する。はい。他の方のズームでちょっと感想とか何か言えるところって、今週があるんです。来週。今日あるんですよ。また松田先生が後輩の方をご紹介したい。夕方なんですよね。この後ですね、2013年のチャイナタウンの土曜をですね、最後に見まして、お別れとなります。それでは次回また会いましょう。よろしくどうぞ。16時半からなんですけど、松田先生が入ってくれるんですけど、はい、ありがとうございます。これ珍しい。名古屋初茶葉って書いてある島さん。名古屋の方なんですか？島さん、名古屋の方。
何の仕事をしてる人なんでしょうね。何の仕事中じゃないですね。でも長期休暇が取れる仕事を多分自営業だと思うよ。はい。年に3回ぐらいだと、年に3回ぐらい、10日から2週間ぐらい休みを取り入れて。ああ。普通の一般サラリーマンじゃないかもしれない。じゃあないんだと思う。第三の方は、そうかだけで、旅をすることになります。時は2007年。2007年もうだいぶ前だね。私は、シナティビーアイランドでございます。今回の動画は、フィリピンで最も人気と言われるダバオのお話になります。ダバオといえば、しかもこの時動画じゃなくて静止画ですよね。長年にわたって市長を務めた町でもあります。ダバオは元来、フィリピンで最も危険な町でしたが、ドゥテルテ氏の功績により、フィリピンで最も安全で生活しやすい町に変えてしまった時代の人です。そんな町、2007年って言ったらね、iPhone3G とかぐらいの世代だと思うよ。もう出たばっかりぐらいですかね。動画なので撮るっていう感覚はあんまりなかったかもしれない。携帯で。ビデオカメラ持っていかないからですね。そうだね。フィリピン、ダバオ4泊5日の旅へ、1年好きな人は持っていくかな。福島が挨拶そうをだね。ライブ。時間があれがあったと思うやけど、そういえば。もうどっか行ったか。どうでしょう ?6 割くらいのピッチューだったんじゃない2000年ぐらいにあるセブン行ったら、あれ絶対ビデオ撮っちゅうやけど、何本も。撮ってますね。うん。あれどこ行ったかよ。どっかにあるんじゃないどっかにある。絶対カメラのテープの中に入ってると思うけどね。今回は航空で中国海空面白い映像があるでしょうね。何を撮ったのかね。フライトは午前10時。それで行くとダバオにはホテルはなかったみたい。ホテルだとなかったけどね。中国国際ビリヤードするところも。そうですね。あとレストランとかでもこっちだよね、多分。ホテル撮ってますね。台風みたいな。スキューバに行く道中とか撮ってない気がしますね。私は中国持ってったのかね、カメラ。なんか、持って行ったように覚えてます。そして空港で待つ筋か。なんとか壁は収まります。どっかで探せないか。てか、再生デバイスがないか。テープはあっても再生する方法がないかもしれない。そうです。だから、到着が1年になってすごくいい感じです。以前から夜到着するというのが危険だということで、これがアクシデントにより、することになります。ダバオは夜9時を待っていたので、右の左も全く分かりません。そして、英語は全く話せません。で、どうしましたですね。個別に言われるので、そして周りを見渡す。はい。何の上の日本人男性を発見し、一人の方がどうも英語堪能のようです。それで、その方に振り下って、メモリースティックとかに保存しとったっけ？いや、多分テープだ。なんと、テープよね。小さいテープ小さい。まさに、つけても再生するデバイスがないわね。一緒にホテルに行くことができます。
のちっちゃいやつ。マリコフを外で。そんな頃、楽しく一番有名で高級車、ランドマークと言われて、そこから今回の物語の始まりになります。よろしくどうぞ。マルコ・ポーロ・ホテル、そして出迎えていただいたのがこちらの3人です。ホテルチェックインと手続きと皆さんに助けてもらい、確認することができます。今回のターンですね、まずこちらの女性、サラさんという、彼女とはですね、僕はフィリピンタウンで、1週間前に本当に、知り合ったばかりですね、たまたま盛り上がりまして、何でも年明けたら田舎に帰るということでですね、長尾に帰ってきておりますので、私が遊びに行っていいかというようなノリにですね、今回の旅が決まりました。そしてもう一人、こちらの女性がですね、サラさんの友達になります。そしてカラオケメイン、次にですね、彼はですね、サラさんの、兄弟に、彼のバイクでですね、いろいろとダバーの街を連れてってもらったり、いろいろさらに、そしてみんな揃ってですね、まず訪れたのがですね、なんとカラオケボックスです。あれ撮ったかな。マクタンのどっかへ連れてってもらえる昨日のメンバーがですね、トライシクルかなんかよくわからんようになった学校、小学校かなんか。3階の柵のなしのところから大勢の子供たちが足を投げ出して、こっちに向かってわーだから、うわーここは命が安いと思って。何人か落ちて死んだやろこれっていう。覚えてる。いやー、びっくりした。命が安いっていうのを垣間見ることはないやろうと思ってたのに人生から見てしまった。ここには命の裏金が知ってるのが一体あったまると思って。まあでもさすがにもう今だあんなとこないもんね。正直ですわ。あれが見ても合わない。結構評判な家みたいな。建築現場は危ないなと思いますね。建築現場ね。建築現場。こういう構造物大丈夫なのやろうかっていう、なんか、コンクリートのやつを、なんか人間が針金入れて、なんか縫っていけるよ。こういう工法と思って。こんなできるのかなと思って。本当に、もう、この近辺の住民とか人が怪我してそうな。まあ、そんなことを繰り返してましたね。どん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 自由をね。ハマってきたのでしょう。こちらが、サラさんの、家族メンバーですね。まだ他にも見えるんですけども、こちらで、やっぱり、この方がですね、メイドさんですね。メイドさん。まあ、いろんな、トイレ掃除やいろんなね、楽しく一生懸命やっておりました。で、サラさんができる家に帰ったんですよ。で、その、みんなは、ここからね、見えるまずですね、彼女のストアをそしてですね、歩いてましたら施設がありまして、それと地図をこのまでし
してですね、なんとなくですね、私もね、彼らを見て、何かすごく心に刺さるものといいますかね、なんかちょっと刺さるものがございまして、ついついですね、なんか役に立ちたいななんて思いまして、園長に、確か、それそうだったかな。とりあえずこれ何かにかけてくださいよなんてやっちゃいますね。それから間もなくして、家に帰りまして、ただの弟がですね、バイクで、街を案内してあげるということで、いろいろとあちこちですね、回ってくれました。途中、売店に入ってきますね。そして、売店の女の子にちょっかいでますね。なんかわけのわからんこと言って、私の泊まってるホテルをですね、なんかしきりに説明してたように思ったんですけども、そしてですね、みんな集まってですね、これからレストラン、ジャパニーズレストラン、美味しい焼肉屋があるということで、こちらでみんなで食事します。経営者はですね、日本人で、奥さんがですね、出家ですね、フィリピン人女性、すごく若く見えますね、40っていうそれで店の経営者にはですね、もうマニラは物価がすごく高すぎてですね、住んでないと。それで数年前にですね、こちらダバオに来てですね、店を開いたとおっしゃっています。ホテルで整理してそれでですね、夜12時突然ですね、ホテルのボーイがどっかに来客が私が出ました。今日、ちょうど昼間、まだ、今日、出てもらった最初のその時どうやら、それで、遊びに来ていいよと言ってたらしいんですね。それで、本当に、ちゃんとボディーガードして、とにかく、自分に関しても、これは私のことに、冗談で言ったら、本当に遊びに来て、しっかり決めて、部屋で酒を飲んで、帰るときは、冷蔵庫に、なんかチョコレートにしっかりちょうだいって、持ててしまいます。その辺のオチはありました。一夜明けまして、次の日はですね、外が雨だったです。そしてですね、たださん、家族もですね、どうも連絡が来たとにですね、私が部屋で、のんびりとしていましたら、そこにですね、ハウスキーピングですね、が来ましてですね、すごいイケメンのお兄さんだったんですけど、僕にですね、なぜ一人でいるのに聞かれてるんですよね。寂しくないなんて言うとね、そうだね、なんて話してた。僕の嫁さんに紹介してくれという話になっちゃいまして、そしてですね、なぜかというと、彼の奥さんがですね、日本に行ったことがあって、日本語が喋れるから、あなたは頼りになるんだという話でですね、それでですね、もう早速、奥さんと、あとその、兄弟かな、もう呼んでですね、私の部屋に来てくれた。それで、そのみんな揃ってですね、外に遊びに行きまして、そして結果的にですね、彼女の、実家ですね、まで、行くことになりました。そして家族の皆さんとですね、またそこでいろんなやりとりがありましてですね、またそれなりに海岸の近くだったと思うんですけども、本当にね、彼女の妹ですね、可愛い子ですね、なんかすごく積極的になんか仲良くやってくるもんですから、こういったこともですね、2回目のフリップインの方でですね、ちゃんと私がね、ピンクになるとこまでですね。そして海岸に連れてってくれました。本当に近所の方といろいろと交流を持ちまして、楽しい形で過ごして
はい、次なんです。今日はですね、もう本当に旅行最終日。私、4泊5日の旅ですから、今日が最後で、明日、東京フィルなどに帰ります。そしてですね、昨日あったことをですね、タナさんと話してたんです。タナさんがですね、機嫌がすごく悪くなって、これがですね、ある意味、やきもち嫉妬と言いますかね。私はですね、男女間だけに嫉妬というものが存在すると思ってたんですけども、実はですね、タナさんの家族にもいろいろと仲良くして楽しく過ごした。で、次の日はですね、タナさんたちが都合で悪くて会わなかったんだけど、違う家族と私が盛り上がって、いろいろ楽しく過ごしていた。そのことにですね、結構、すごい不信感を持たれまして、なぜ私たちがそれだけして預かりに、タナさんたちの方でね、まだその遊びをしているのっていう、そういう過剰にしました。その時、本当に私思いました。確かにフィリピン人は知っていたというのは知ってたんですけども、なるほど、男女間だけでなくて、こういったところには反映しているんだなということが、一つ私のポイントになりますね。そして、いろいろ話し合ってですね、なんとお互い、納得の上ですね、今日最終日ということで、やっぱりいろいろと手をしてもらったというね、お礼をしようかなと思いまして、タナさんの家族の一家をですね、皆さん、ちょっとですね、リゾート地に招待する。サマールビーチバークって。そういうですね、サマール島ですね。サマール島でですね、私ビーチというちょっと綺麗なビーチのところで、それでですね、みんなで旅行することになりました。日帰りですね。その中で、いろいろですね、盛り上がり、映画を堪能しましてですね、私の旅のですね、最後の思い出となるように、本当にすごく盛り上がっちゅうの、これ。もうちょっとや。もうちょっとで。1300サブスクライバー。すごいですね。でもちょっと、コンテンツの選び方が、ちょっと次迷っちゃって、いまいちガーンといくのかな。今回は、徐々にって感じになっちゃう。昨日も26人ぐらいしか増えてないし。ヒットするコンテンツがいるですね。いるっすね。1日で100サブスクライバーが行こうと思ったら。けど昔上げたみんながリアクションしてる有名コンテンツが徐々に伸びてきるっていうのはあるね。なぜここにいる人たちが選ばれたのか、理由はよくわかりませんが、
取り組みます。なんとアメリカ、お母さんが作った。フィリピンのカテゴリー集、オンラインで受講っていうのって売れるんかな。ある程度は売れるかもしれないですけど。ある程度は。ある程度でも、検体の費用とか渡航費用をカバーできるぐらいには売れるってかもね。どうやっても。それぐらい売れたらいいけど。どう思う？いつできると思う？まあ、注視して理由やけどね。注視しているけど、3回目のワクチン接種が終わったら、3回目のワクチン接種が終わったら、48時間以内で陰性証明を向こうで取れば、僕は日本での隔離がないよ。だから別に普通に行けるよ。今ですね、大部屋に入ってますね。すごい人です。日本列島その人がどうもここに入れて寝るのかなと思うと、ちょっとですね、本当に自分の番号の書いたですね、ベッドを今、入ってるんですけど、なかなかね、見つかりませんね。なかなか人に聞いてもですね、言葉がなかなか壁があってですね、そうこうしているですね、どうも、違うところにベッドが見つかりました。私の部屋はですね、6人部屋になります。見ますとですね、女性が